おそらくブレーキ系のトラブルなんじゃないかなと思います。サイドブレーキこれ外しますね。そうすると、わかります？ほら。アルミのね、冷たい金属の、温度なんですけど、これだけ異様に熱いと結構危ないですね。熱持っちゃうとね、ブレーキ効かないんで。小さいだけあった。はい。おお。削れてますね。このブレーキローターっていう部品をここのブレーキのねパッドで押し付けて、で車をね止めるのがブレーキなんですけど、だいぶ錆がすごいのと、なんかこう不自然に削れた跡がありますね。